これ知ってたら地味にすごい。くしゃみ止めちゃダメな理由気になりませんか？実はくしゃみは時速約160キロの勢いで鼻や口から空気をビュンと押し出す現象なんです。その瞬間、体内の圧力もすごい。無理に我慢すると鼻や耳、肺や血管までダメージが及ぶことも。特に鼻をつまんだり口を閉じたままくしゃみを止めるのは超危険です。小さな行動が大事故につながるなんてゾッとしますよね。だからくしゃみが出そうになったら我慢しないで堂々と出しちゃいましょう。それが身体を守る一歩です。